2022年7月16日にウクライナ政府のアレストビッチ大統領府長官顧問が、長射程のロケット砲が配備されるなどして、技術的に可能になれば、クリミア半島とロシア本土を結ぶクリミア橋は真っ先に攻撃対象となると述べたよ。ウクライナはこれを機にクリミア半島を取り返したいと思っているんだろうね。このようにロシアの貴重な独立系報道機関である日刊全国紙のコメルサント氏が伝えたことについて、ロシア上院のクリシャス憲法法制委員長は17日に、この発言に強く反発する談話を発表し、全ウクライナを武装解除して非ナチ化を進めるべきだとして、ウクライナに対する軍事作戦を強化すべきだと訴えているようだな。この件との関連性は不明なんだけど、ウクライナ側の発表によれば、クリミア半島のセバストポリ軍港に入港していたロシア海軍黒海艦隊の艦艇が、ロシア本土側にあるノボロシスク港に移動したと伝えられているよ。さて今回は、そんなウクライナ高官によるクリミア橋攻撃指示に、ロシアが反発したことについて解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。アメリカ軍から供与された高機動ロケットシステム、ハイマースを配備したとされているウクライナ軍に対して、現時点ではアメリカが供与を否定している、射程距離 300km を誇る、地対地ミサイル MGM-140A タクムスのブロック 2A が供与されて、セバストポリに向けて発射された場合に黒海艦隊の艦艇が、危険にさらされるとの判断であろうと見られているよ。この MGM-140A タクムスはハイマースだけでなく、新たにウクライナに供与された MLRSM-270 からも発射可能なミサイルで、現時点ではアメリカのバイデン政権はウクライナに供与してロシア本土を攻撃した場合に、核戦争に結びつく可能性があるとして供与を否定しているんだけど、もし方針が転換されて供与された場合にはウクライナ本土から、クリミア半島の東岸にあるクリミア橋の攻撃が可能とされているんだ。クリミア橋は、アゾフ海と黒海を結ぶケルチ海峡を結ぶ、ケルチ海峡フェリーの代替として2015年5月から建設が開始され、道路部分が2018年5月15日に開通、鉄道部分が2019年12月23日に開通した橋で、ロシアのクラスノダール地方にあるタマン半島と、クリミア共和国のクリミア半島の間を結ぶ、全長 18.1km 道路橋は 16.9km の、ヨーロッパで最も長い鉄道道路併用橋となっているよ。ロシアが2014年3月にクリミア半島を併合したものの、半島北部の大陸とつながっている部分はウクライナ領であり、ロシアはクリミア半島へ陸路による到達手段がなく、さらにケルチ海峡フェリーは悪天候によってしばしば欠航するため、ロシア本土とクリミア半島の間では車両の長い列が見られたというぜ。この橋の建設は併合したクリミア半島を保持するというロシアの決意を表すものであり、クリミア半島をロシア領と物理的につなぐものとして、橋の設計と建設はロシアによって一方的に行われたんだよね。ロシアが強引に建てた橋ってことなんだね。ロシアのウラジーミル・プーチン大統領は、クリミア併合を行った翌日の3月19日に、ケルチ海峡に鉄道道路併用橋を建設することを表明して、2015年1月にはプーチン大統領と親交が深いと見られている、アルカディ・ローテンベルクが運営する、ストロイガズモンタジ SGM 社がクリミア橋梁建設を受注したんだ。ウクライナ政府は、ロシアによる建設を違法として厳しく非難し、ロシア側に一時的に占領下にあるウクライナ領内にあるその構造物の部分の撤去を求めた上で、クリミア橋の建設に関与した企業に対してはアメリカと欧州連合 EU から制裁措置が導入され、2018年12月以降における国連総会では橋の建設と、その開通についてクリミア半島のさらなる軍事化を促進するとし、橋の高さによってアゾフ海沿岸にあるウクライナの港湾に出入りする、船のサイズを制限するとして、繰り返し非難しているよ。しかし、ロシアはこの周辺のロシア地域の住民のための輸送インフラを建設することにおいては、誰の許可も求めないと主張して、国連決議に全く従うつもりがないことを明らかにしていたってわけだ。ウクライナはアゾフ海に3つの主要な港ベルジャンシク及びマリウポリがあり、そこを通じて鉄鋼や農産物を輸出しているために、このクリミア橋はロシアによってウクライナのアゾフ海にある港湾を、部分的に封鎖するものであるとしているほか、橋元を通過するのには、ロシアによる船舶検査が必要で、そのことで通過が許されるまで、3日間待機させられている船舶もあって、流通が滞っていると主張していたよ。クリミア橋のメインスパンの橋桁下の高さは海面から33から35メートルであり、ウクライナ海事当局によれば、ウクライナが使用している多くの貨物船舶は、橋の下を安全に通過するのが難しいとしていて、バラ積み貨物船のコパン載荷重量17,777トンなどは、この問題を解決するためにマストの上部を切り落とす必要があるとされ、
2018年10月26日にカナダのザ・グローブ&メール紙は、ウクライナ国内の情報源を引用して、この橋によってアゾフ海の港から、黒海に出港するウクライナの貨物船舶などの往来が約 25% 減少したと報じていたんだ。現時点ではバイデン大統領がウクライナへの ATACMS 供与には同意していないため、ウクライナ軍がクリミア橋を爆破するためには航空機による空爆か、もしくは特殊部隊を潜入させての破壊工作しか手立てがないぜ。しかし、ウクライナ側の発表によると、クリミア半島においては、ウクライナ軍が南部ヘルソン州で反攻に転じていることに呼応するかのように、住民によるロシア軍へのレジスタンス活動が始まり活発になっていると伝えられているんだ。ウクライナ軍は7月11日に、ヘルソン州にあるロシア軍の弾薬庫を破壊したと発表したんだけど、これはアメリカ軍が供与したハイマースによるものとされているよ。また、7月12日未明には南部ザポリージャ州のエネルゴダルにある、新ロシア畑総勢力の拠点に、無人機ドローンによる攻撃があったとされているほか、同州のメリトポリ近郊のロシア軍駐屯地でも複数回の爆発があったとされ、ハイマースや長射程の 155mm 榴弾砲弾 M982 エクスカリバーが、使用された可能性があると指摘されているみたい。ウクライナのゼレンスキー大統領がクリミアに設置している、常駐特別代表が明らかにしたところによると、ウクライナ軍の関連組織、国民レジスタンスセンターが7月10日に、クリミア半島のセバストポリで、ロ川に襲撃を警告するビラが配布されていると伝えているんだって。このセバストポリおけるウクライナ国民によるレジスタンス活動の高まりを恐れ、戦術したようにロシア黒海艦隊がセバストポリを離れて、ノボロシスク港に撤退したのではないかとして、関連を疑う見方も出ているぜ。このロシア占領地におけるウクライナ国民のレジスタンス活動は、北部にあるウクライナ第二の都市ハリキウでも、報告されているなど前線の後方で盛んになっているね。その陰には後方撹乱などの特殊心理戦を担当する、ウクライナ特殊作戦軍の存在が噂されているよね。その指導と活動を支援しているとされるアメリカ陸軍特殊部隊グリーンベレーや、イギリス陸軍特殊空挺部隊 SAS の協力もまた、非常に大きいとされていて、これらレジスタンス活動の他に、ゼレンスキー大統領の、身辺警護にも協力していると見られているんだ。こうしたウクライナ政府に対するアメリカとイギリスの特殊部隊による、水面下の支援については、実際には2014年にロシアがクリミアに侵攻して、併合した頃から続いていると見られ、両国の情報機関は、ウクライナの情報機関ウクライナ保安局 SBU、対外情報局 SZR、国防情報局 GUR などへの協力を行い、特殊部隊はウクライナ軍の訓練指導などを行ってきたんだけど、2021年後半にロシア軍がウクライナ国境へ、大軍を展開したために大幅に強化されていたんだよね。つまり2014年から2022年2月の侵略開始までの間に、これらの組織間における、各種シミュレーションは綿密に行われていたとみられ、ウクライナが侵略前の予想以上の健闘を見せている背景には、これらの動きが貢献しているとみられているよ。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録、よろしくね。それじゃあ今日も雑学行ってみよう。待ってました。今日はティーカップにお皿がつく理由について解説するよ。一般的に紅茶を飲むためのティーカップにはソーサーと呼ばれる受け皿が付属しているね。かつてのソーサーは底の深い形状で、カップにソーサーが付属するのは、紅茶を注いで飲むための器だったためなんだ。その当時は紅茶をソーサーに移して飲むのが正しい作法だったと言われているんだよ。ヨーロッパでお茶が飲まれるようになったのは17世紀に入ってからで、1610年にオランダの貿易会社である東インドの会社が日本から緑茶の輸入を開始したんだ。ヨーロッパで最初に飲まれるようになったお茶は日本から輸入された緑茶だったんだ。その後、日本が鎖国を行うと、ヨーロッパでは中国からの緑茶の輸入が主流となったんだよ。17世紀中頃に中国で誕生した紅茶がヨーロッパへ伝わり、その味わいが西洋人の好みに合い、緑茶より人気になっていったんだ。貴族から庶民まで紅茶を飲むようになったが、イギリスやオランダでは、お茶が輸入され始めた頃にはティーポットがまだ輸入されていなかったんだ。そこで、まだ取っ手のないティーカップに茶葉を直接入れ、お湯を注いで飲んだんだよ。しかし、この飲み方だと茶葉が口に入る場合もあり、これを防ぐ方法としてお茶をソーサーに移して飲んでいたんだ。また、ヨーロッパでは熱いものを飲む習慣がなかったことから冷ます目的もあったと考えられているよ。18世紀になるとヨーロッパでもティーポットが作られるようになり、お茶をソーサーに移して飲む習慣はほとんどなくなったんだ。その後、ティーカップには取っ手がつき、現在のようなソーサーとセットになったんだ。ティーカップに皿がつくのはかつての習慣の名残なんだね。以上、今日の雑学でした。
最後まで見てくれてありがとう。ありがとう。